ちゅう。ゆうや左で投げてんだけど。そこには左で練習するゆうやの姿が。なんで？てかなんで左用のグローブ持ってんの？何どうしたそれは。もうね、ちょっと肩がね、あれだったんで左にね、なることにしました。よいしょ、わっ、アルチャンの沼です。やれモナ、モナということでね、せっかくなので動画にします。僕ね、肩無理っす、治んないんで。見てください、買いました。マジで？ビクトリーステージ、ちょっと左投げをね、これでね、今日はちょっともう左投げになるという決意をしたので、今日はちょっとそれの練習動画をね、ちょっと撮りたいと思います。急にすごい野球に対してやる気出してるじゃん。まずね、キャッチボールからいきたいと思います、はい。すげえな。よし、ゆうやがその気なら分かった。はい、コントロールをつく練習しようじゃないか。マウンドからこれに当ててください。悪いけど3球以内で絶対当てるようです。当てられなかったら、当てられなかったらもうモダールチャンネルやめます。重っ。それ以外の角度できてるんで、重要そうです。さあ、一発で終わらせます。危ねえ、見たか。ちょっと今なら200出る。200は出る。いきます。そうだ。はい、ということで、はい、何ですかじゃあこのグローブ。いや、これはだからもう俺肩が昔ダメだと思ったんだけど、本当に左投げになろうと思って買ったんだよ。ねえ、その半分本当だったってだからちょっと投げれるっていう。なるほどね、そういうことか。エンタメ動画ですね。エンタメですね、はい、ぜひね、楽しんでもらえたら、嬉しいです。はい、はい、本日も動画最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ぜひチャンネル登録のフォローよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。いきます。いいとこ行った時だけリアクションでいいから。